なりくるりんかすびっくりした今でこう構えて何しようか俺今何やるんやろって思ってまさかくるりんとは思わんかった僕もフェイスタンドリルぐらいするかなと思ってなんかトスコーチイコールくるりんのイメージないもんな。ないっすね。僕のイメージってユタワシフェイスタンドリルやろ。じゃあ次は右足つま先まみらきを。重心高な。な。思いました。思ったよ。皆さん手打ちドリルは重心は下げない。あでも取り組んでる僕からするとやっぱりだんだん気が緩んでくるんですよ。気が緩んでくる。だんだん怖がってくる。だからもっとこう動かしてって考えてたら勝手に重心上がってくるんで皆さんも気をつけてください。手打ちドリルで今意識してることありますか？手打ちドリルは今ちょっと最初極端に左飛ばしてたやつが、はい、もうちょっとマイルドな感じで、マイルドな決めに、マイルドな決めに、もう今日いい音出してくる車は全部フィアット500円確かにフィアット500かわいい、かわいい、惜しい。いやわへんって、突っ込まへんってあの、1個ですか、フィアット50があんまイメージがフィアット500やからあ、500イメージがボスはやっぱイタ車ですよ。俺イタ車、イタ車ないイタ車って、でもアルファロメオしか乗ったことない僕はあのイメージです。乗ってないですけど勝手にミニクーパー乗ってそうってミニクーパー乗ったことないわ。ミニクーパー乗ったことない、乗りたいと思ったけど乗ったことないわ。おしゃれな感じの、はいはいはい、最初に買った車が一番おしゃれやったんちゃうかな。ジェット、ジェット、同年代の方は絶対分かる、同年代より上から分かってくれると思う。ジェットです。フォルクスワーゲンジェッタ、ジェット、そうセダン、はい、セダン、セダン、いきなりワーゲンデビューですか。そうそうそう、ボロボロボロの中古、ほんまにボロボロの中古ほんまにあの35万やったから。おー、安い。35万で買って言ったことなかったっけ、パワーウィンドウ、はい、窓はパワーウィンドウ、ボロボロやけどな、これじゃない、これじゃない、これじゃないでもサンルーフついてて、そのジェッタ、おー、高級じゃない、めっちゃいいやんか、はい、35万にしよう、はい、でもなサンルーフ開けるときだけこれやねんくるくるサンルーフそれやねん見たことないですね、確かに、ないや、見たことない、俺もあの車以外で見たことないサンルーフパワーウィンドウのイメージがありますね。手動やで、なんでそこケチたんすか。パワーウィンドウもすぐ壊れんねんけど、あ、なるほど、殴ったら治るけどな。え、殴ったな僕よ、車殴ってましたなあ、トシコーチに一回見られたよ昔、ヘッドライト片方が、そう、片方切れてる、切れて帰りなんで、うわってなって揺れますねっていう話をしてたら、いきなり無言でドンちょっとつくっていう。ボスってあれじゃないですか、でもプライベートの時ってめっちゃ雑じゃないですか。雑やで。だから仕事になったらオンとかスイッチ入ったらめっちゃ丁寧になるけど、スイッチ入らん時のボル雑やで。雑さ、この切り雑、雑、だから根本的な性格は雑やもん。うん、え、まあ雑っていう言い方はええ加減やね根本的に。ええ加減。ほんまにええ加減。あの、じゃああれやって最低なタイプや。興味のあることには。ストイックになって几帳面でやるけど、興味ないことはもう雑っていう。雑社長っすね。雑社長、適当。仕事のやった途端、めちゃめちゃ細かいっすね。細かくないやろ、としこちらが細かいやろ、どう考えたって。いやまあでも、お細かいっていうか、丁寧、丁寧、丁寧ですね。お細かいって何やねなんかこう、チェックお願いしたときに、そこから来るんだよ。あ、そうそうそう。すごい角度から来るんだよ。斜め45度ぐらいから来るんで、やばーと思って。いや、視野が広いなって。視野が広い。
見える目をお持ち。そうやな、常にやっぱ俯瞰的に見ないとね。はい、俯瞰って漢字で書ける？書けないです。漢字で書ける前にまず俯瞰って読めんかったから、ね。もう、そうですか。僕ですか。読めなかったです、最初。そもそも一瞬俯瞰って意味何やったっけってぐらいにちょっと頭が弱っちです。いや、漢字読めんかったじゃん。俯瞰って何ですかって聞かれたんですけど。ああ、はいはい。そうですね。漢字は難しいですね。なんかやっぱちょっと意識してるから、はい、球が散るね。そうですね、今も意識しまくりやもんな。一番苦手としてるところを意識してるんで。一番苦手としてるところを俺にブログで書かれまくるもんな。はい、めっちゃ嫌味書かれる。これもうボスの常套手段なんでしゃーないですよ。そうそう、あれは完全に俺の手段やな。はい、でも直接言うよりはあっちの方が効果あるやつだって。そうですね、ね、ここにグッてくる。実際自分の目で見ちゃうんで。ね、まあ、ボスも怒る手間が省けますっていう。怒らへんし別に。やっぱなファンの人とか、はい、クライアントの人のためを思ったら、はい、そうですね。なんかめっちゃ話変わるんですけど、めっちゃこの今意識しててめちゃくちゃ右がリリースしやすくなる。しやすくなる。そもそも右肘リリースするっていう感覚なかったですか？習ったことないよな。ナイス。できるもんだって自分だわ。いい。そうですね。で、まあ、右肘リリースしようと思わないですよ。今まで昔の感覚で。そうやの。そうですね。だからジュニア学生の子たち、まあこれ見ていただいてる方とかやったら、まあアマチュアの方がほとんどやと思うんで、はい、まあちょっとまた感覚が違うんです。ジュニアとか学生やってる子でも左腕のひっくり返しの方が全然できないんですよ。できないですね。できないです。だからそっち設定させる方が早いかなっていう。確かに。まあ、アマチュアの人はもっと徹底しなあかんねんけど、はい。アマチュアの方は全部出て。全部出て。この4つ、肩甲骨とかこう。まあそれが一番難しいけど。まあそれが難しい。前倒しと右肘リリースとひっくり返し。前倒しいらんって言ったらどんぐらいアホちゃうかと思うから。マジガチでアホやで、あれ。はい、そんな言い方したらまた嫌われるね。いや、いいですね。嫌われてます。まあ、嫌われていいねんけど。嫌われてください。全然いい、全然。僕もいっぱい嫌います。おネタが。はい。おネタが。もう、前倒し、もはやでも、意味分かってない人絶対いる。あ、でも、どのプロ見たって前倒し入っていねんかな。そうですね。入ってないプロいいねんから。はい、それを前倒しって言ってるかどうかは別として、やっぱりない。あ、そうですね。え、いや、危なかったです。なんか今と言おうとした。いや、今結構重要なこと言おうとした。あが、その感覚を言語化するっていうのが難しいですね。そうそうそう、それは難しいような。もうどんなの、これってゴルフに限らずどんなビジネスでもそうやけど、言語化能力って本当大切やから、はい、そうですね。俺も全然ないし。いえ雨降ってきた。雨降ってきました。ああ、はい、ボスに一つ質問があるんですけど。いやいや、いやいや、終わっちゃった。こんな動画回ってる時に何ですか？右足ベダーシベースアンドリルってなんで思いついたんですか？え？それって言ってもな、クライアントの人とかには何回か喋ったことあるんちゃうかな。はいはいはい。いや、これではここでは余裕はん。いや、どうやったら。こういうのはだってクライアントなってくれた方のみが知れる特権やろ。すいません、視聴者さん。そんなドリル何個も何個もどうやったら思いつくんかな。っていうのは、常に頭使っとったら思いつくんです。最近俺もドリルいろいろ考えるけど。そうや、としこち最近ドリルめっちゃ考えんねん。結構、ほんま考えんで。まあ、ボツになるのもまあまあ多いけど。めっちゃボツなの。でもああいうの大事やつ。難しいやんな、ドリル考えるって。そうなんですね。あの、何やろうね、都市工事が考えてボツになるパターンってあるやね、はい、ほとんどが、いや、それの時って体の骨はどう動いてるか分かってるっていうことが多いやんな、はい
じゃああかんやんな、そのドリルって、はいはいはい、っていうのでボツになることが多い、ね、なんか僕やっぱそこも俯瞰的じゃないですけど、こうそこだけ見てしまって全体見れたくないなって見れなくなってボツ。まあ難しいよ、体のその体の骨とかを見るって難しい。でもこれエステとかで普通やねんけど、らしいですね、エステやったら俺骨見えるって言うけどな、エステティシャンでほんまでやってる人は筋肉見えるって言うから、はい、だから揉み返しなんかこうへんっていう、はいはい、揉み返しが来るっていうのは筋肉が固まってるからとかそういうんじゃなくて、筋肉が流れてる方向に逆らって揉むから揉み返しが来るんだ、はいはいはい、だからめっちゃ下手くそなやつやねそれ揉み返しが来たやつにマッサージって、じゃあ危ないで、あんなもん危ないです、めっちゃ危ない。だってあれ何も勉強せんでやってるやんか。なんか聞いた話、背骨折られた。ええマッサージで背骨折られた。どうやってどうやって骨折れる、わかんない、なんか折られたらしい。マジで、ちょっとそのマッサージ行こうかな思ってたやつ。あれ危ない危ない、あれも危ない、まあ、雨降ってきた、雨降ってきたの。いや、いいと思うよ、安い安いもん。安い。一回だけ行ったことあります。俺も一回だけあるやん。え、ありました、言ったやん、俺一回行ったって。2年前か1年前。そうそうそう、一回、はいはいはい。まあまあ、ああいうのって全部、まあ、まあ、仕立てやんね。なんか、でも、逆に気使ったっていう。めっちゃ気使った。あ、女の人やってん、俺が担当してきてた人が。めっちゃ気使って、ほんま。はいはいはい、もう、多分、サトシくらいでやばいやんな。やばいですね。こう多分これね、なんちゅう、はい、言葉が聞こえてるだけやから皆さん想像できないかもしれないんですけど、こう、はい、仰向けに寝る、仰向けちゃう、うつ伏せに寝るわけよ、はい、でこう手が横じゃなくてここやったんや、はい、こうベッドにこう縁にこうかかってるぐらいの感じやって、はい、女の人やって、はい、ずっと俺の右手に、はい、女の人の俺見えへんわけやん、顔は下に埋まってるから、はい、けどずっと足が当たってるのは分かるんよ、俺の手に。最高ですね。手に足が当たってる。女のそのマッサージやってくれてる人、うん、もうここに。そう、そこに若い女の子がいる。若い女性の。めっちゃ若い女の子。足が。うん。ずっと当たってる。ずっと当たんねやんか。俺のは、俺が動かしてもおかしいわけやんか。はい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 、はい。どうしたらいいの俺そうですよね、下手に動かせない。そう、下手に動かされへんやんか、はいはいはい、だから早く今のこのやってる位置から変わってくれたら、はい、あ、そうです、ね、その間に俺の場所を手の位置を変えたらいいけど、はい、いや、あれはほんまにめっちゃ嫌やで。嫌ですね。嫌ですね。逆に肩こりめっちゃ、めっちゃ緊張したもん、あれなんか俺がわざと当ててるとかそんな言われても困るしやな意外とシャイなところがある。いや、あれはあかんやろというか むしろ普通に聞くやん、まあ、うちのスタッフのエステの方のさ、はいはいはい、聞くやん、そんなことあるって聞いたら、いや、そんな当たらへんって。ちょっと好きやったかもしれない。俺のこと好きやったんか、はい、タイプだから。しゃあないな、男前な、しゃあないな、それは、はい、ならしいなそろそろこれ、じゃあそろそろこれがフルスイングに反映されてるかチェックしたいと思います。一球ドリル打ってよ、ちゃんと。終わりました。おお、いいね。このドリルが取り組んだことが結果的にフルショットに反映されてるかどうか、はい、されてますね、今のしっかりと。ちゃんとスイング見てないから分からない。これでやっとドリル。はい、わかりました。じゃあ皆さん、ドリルしっかりと徹底するようにお願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。チャンネル登録と高評価の方お願いします。ありがとうございました。うわ、えぐ、ええ球。
回、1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